どうも、トモヤンテニスチャンネルのトモヤンです。今回はロブを皆さんに、3ポイントで説明していきたいと思います。はい、で今回説明するロブはスピンロブではなくて初めてロブを使うだったりとかちょっと挑戦してみたいとか安定感を出したいっていう方に対してのロブなので、まあ、スライスロブでもなく結構フラット系の運ぶようなロブを皆さんに、お伝えしていきたいと思います。はい、じゃあまず一つ目のポイントなんですが、ラケットの引き方です。引き方ラケット、フォアハンドでしたら、もう今の時代ラケット下に引く人少ないと思います。ラケットの先を立てた状態だったりとか、まあ、僕と MJ がやってみたいに裏向けた状態こうやって引いたりとかするとやっぱりラケットの先を立てる癖がついちゃってるので、ロブを安定的なロブを打ちたい方はまずラケットをボールの下にセットしてもらって結構です。クルム立て選手のフォアハンドみたいな形です。でそこでまた何が違うかというと握り方ですね。フォアハンドとは違ってもうサーブとかと一緒、まっすぐコンチネンタルグリップ、わからない方は僕だったらここに見てます。このまま握ってもらってまっすぐの状態だと面が上向きやすいんでこのグリップコンチネンタルグリップで握ってください。はい、でボールが飛んできたらボールの下にラケットを潜り込ませるような感覚で、セットしてください。はい、これが一つ目のポイントになります。はい、2つ目のポイントなんですが、先ほどのポイントはラケットをボールの下にセットで、もう一つ2つ目になるんですが、次は足ですね。足、膝を少しちょっとこれはボールを出してやっていきたいと思います。ボールが出た時に膝も一緒にボールのバウンドに合わせてグーッと下ろしてあげるとなおさらラケットがボールの下に入りやすくなるのでボールを上に打つイメージがしやすいと思います。これになるとちょっと分かりにくいかなと思います。ラケットだけが下に入ってしまう、ラケットだけがではなく体全体がボールの下に入って持ち上げてもらうとすごいやりやすいので、膝のクッションですね、膝でタイミングを取るような感覚でロブを上げてもらうと非常にやりやすいです。ラケット下に潜り込ませる、これ一つ目です。二つ目は膝をボールの下に入れるような感覚、膝をボールの下に入れるような感覚で打ってもらうという、あ、構えてもらうですねっていうのを気をつけてお願いします。はい、じゃあ3つ目です。3つ目のポイントなんですが、できるだけ腕から先の関節、肘、手首、はい、まあ、指はちょっとあれですけど、肘、手首は固めた状態で自分の打ちたい弾道の高さに向かってラケットを持ち上げてください。手首を使ったりとかするとコースがずれたりとか、よくあるのが回転をかけてしまったりとかする人いる。これ手首使ってしまってます。肘を使うっていうのはこういうことですね。もうこれはもう上に上がりすぎちゃうんで、自分が打ちたい弾道をイメージしてもらったら片視点で使ってもらう、片視点でボールを下から上に運ぶような感じ、打ちたい軌道の方にラケットをぐーっと運んであげると安定的なロブは打ちやすくなってくる。固めてますね。固めた状態でなんかテニスって脱力した方がいいという感覚ありますけど、僕は結構力が入ってる方なので 6,7 割ぐらいグーッと入れといてもらって固めた状態で打ってもらった方が打ちやすいかなと思います。こういう状態ですね。3つ目のポイントは手の肘だったり手首の関節を固めて片視点でボールの自分のイメージした軌道に向かってラケットを持ち上げるということだったらいいかなと思います。はい、ロブなんですが今回ちょっとおまけということでどういう時に使うかダブルス編ということで、ちょっと説明していきたいと思います。僕自身はロブをむちゃくちゃ使う選手です。練習とかしててもお前ロブ多いねって言いながら結構ポイント取れたりとかするんで、はい、僕は結構重要なショットだと思ってるのでどういう時に使うか説明したいと思います。まず一つ目は相手の平行陣がしっかりもう形が出来上がってしまったら、僕あんまりこうダブルスで正直な話スピンをかけて相手の足元に入れるっていうのが得意じゃないんですよ。あとクロスに打つのが得意ではないので、それだったらもう得意なロブで
ストレートにロブを上げて相手の陣形崩して自分が前行って得意なボレーしてる方が安心するので、相手の陣形平行陣がしっかりと形になった時は前衛の頭の上にロブを上げるっていうのを、よく使います。でもう一つは、ボールが深い時ですね。別に前に飛んできてるボールはストレートアタックとか普通にストロークしたりとかするんですけど、深いボールになったら後ろ下がらされてるんで、これを普通にストローク打っても結構上のレベルとかだったら前にドロップショットだったりとか、ボール浮いてしまうの分かってるんで、浮いてしまって前詰められて自分の前衛がやられてしまうっていうパターンが多いので、もう下がった時点でもうバレててもいいので結構いいロブを上げるように注意してます。もう本当に向こうのベースラインラケット1本分ぐらいの誤差でやるぐらいの形でロブ打ったりとかするんで、そうですね、逃げもしますし攻めの時も使えますし、どんな時でも使えると思うのでぜひマスターしていただきたいなと思います。スピンロブかっこいいんですけど、成功率がやっぱ悪いので、僕はそんなするよりは分かっててもいいから精度のいいしっかりと狙えるこういうロブを狙ってもらった方がいいかなと思いますので、皆さんもこの動画見たらぜひ試していただきたいかなと思います。ロブよかったよとかいうコメントいただけたらすごい嬉しいと思います。ぜひよろしくお願いします。